よ。今日はメタパンか。ごちそうさま。であれお母さん。お母さん、お仕事行ってくるね。気をつけてね。さて、何しよう。お散歩でも行くか。本持ちってね。行ってきま。傷一つなかったわ。それでは行ってきます。A few moments later. ただいま。ただいま。おかえり。夜ご飯作るから部屋で待ってなさい。はいはい。やっと終わった。部屋の整理終わったし、本読むか。うちの家これしか本ないからつまんな。うっくん、今のは冗談で何回見ても面白いわ。おにぎり、夜ご飯できてるわよ。はいはい、今行く。今日の夜ご飯ハンバーガーなのだ。おいしい？ごちそうさま。夜ご飯食べたならもう寝なさい。はいはい。それじゃあ今回の1日はこれで終わりかな。おやすみなさい。It's time to go to heaven, my Stop child. it, what are you doing? Stop, it. don't Stop stop, it, cut it Frank. out, Don't help. stop. Come on, Zach. Let's go to heaven. Wait. 夢かよ。夢の方がいいか。もう一回寝る。おやすみ。